にちは、池田真子です。今回はこちら、今すごい話題の DDK マスカラを紹介します。これはね、ファンの方から教えていただいたんですけど、インスタグラムの広告とかでもすごい出てるみたいで、調べたらこちらサイトなんですけど、もう画像がねすごいことになってるんですよ。ほら、まつげが塗れば塗るほど伸びるって書いてて、こんなにも伸びてるんですよ。ほら、これとか眉毛まで伸びてる。で、この話題のマスカラをね、実際にこう伸びるのかっていうのをね、試してみたいと思います。それではご覧ください。マコチャンネルスタート。改めて紹介します。こちら、ビューティーナースの DDK アイラッシュエクステンションファイバー&グラフティングソリュージョンキットです。で、私は9点で買ったんですけど、1999円でした。教えてくださった方ありがとうございます。ではちょっと早速開けていきます。こんな箱で届くんやと思ってびっくりした。はい、中はこちらです。これ2種類のマスカラが入っていて、上がビッグマスカラ、下がファイバーマスカラになってます。で、この2本のマスカラを組み合わせて使うみたいです。裏にもね、説明が書いてあるんですけど、めっちゃ伸びてます。で、あとこちらね、日本語の説明の文章もここに書いてあったので、これを見ながらやっていきます。あ、なんか結構こっち重量感がある。ビッグマスカラのブラシはこちら、モサモサのブラシです。ちょっと手につけてみます。なんやろ、あ、わかった。これもしかしてさ、あ、ほら、なんかこれを、あ、落ちちゃった。これをまつげにつけるってことかな。繊維の塊かも。おー、すごい、初めてや。こんな、すいません、名前間違えてました。ビッグマスカラじゃなくてピックマスカラでした。先にこちらのピックマスカラを使って、で、これの後にこちらのファイバーマスカラをつけるみたいです。やっていきます。ではまず長い方のこのピックマスカラ使っていきます。で、こっちの片方の目だけやっていきます。まあ、でもなんかこれだけでもめっちゃ伸びる気する。これだけでも十分伸びんねんけど、ダマにもならないし、まっすぐこう伸びてくれます。で、これを塗った後にファイバーマスカラ、これ乾かない間にやる方がいいみたいです。あ、やっぱそうや、これで繊維を足していく、足していくんや。もさもさ、あ、ちょっと難しい？やばい。そう、途中経過です。え、めっちゃ伸びるやん。ちょっとね、こういう風になるので、それを取りながら、で、このファイバーマスカラをつけて、このままだとね、この繊維が飛んじゃうみたいなので、またこの上から最初に塗ったピックマスカラを重ねるみたいです。で、これを繰り返していくそうです。え、これすごっ。はい、今1回分やったんですけど、比較するとこちら、こちらはもう自まつげでビューラーしてるだけです。めっちゃ伸びてるわ。1回でこれってでもすごいですよね。これをちょっと、じゃあ何回か重ねてみて、どこまで伸びるかっていうのをやってみたいと思います。もう画像すごいことになってたんでね、ほんまになるのかっていうのをやっていきます。ちょっと1回乾いちゃったと思うので、もう1回これつけてからすぐにあの繊維の方重ねます。わわわわわわ、もっさもさ。今までってさ、繊維入りのマスカラじゃないですか、液体に繊維が混ざってるじゃないですか、じゃなくてこれはもう繊維そのままつけるんですよね、多分。これ繊維ですよね繊維をつけてピックマスカラ。でもあんまりやりすぎると綺麗にするのがむずいんかな。でもそうやって思ったら、もうどこまでも伸びるんじゃん、これ。綺麗にするのはむずいけど。はい、今2回目がこちらです。ちょっとこれで粘着をつけてから3回目いきます。はい、こちら3回目です。
でこれだんだん伸ばしていくとき、このつけるのも結構もう毛先のところ中間ぐらいから上に向かってやる方がいいかも。結構毎回毎回根元からやるとちょっとね束になりやすいので、この上の方から足していく感じ。やばっ、つけまつげより長くない？最初に地まつげをビューラーで上げすぎて逆にめっちゃ塗りにくい。あ、こうしたらいいか。4回目がこちら。めっちゃ伸びてはくれるんですけど、やっぱりここまでいくとこうやってアップにした時にこの先の方が結構ホワホワしてる、繊維がちょっとつきにくくなってきました。同じように下まつげもやっていきます。はい、下まつげ1回でこちらです。伸びる。はい、2回目がこちら。ちょっとさすがにね、このブワーって垂れてるマスカラはもうほんまに慣れてめちゃくちゃ上手い人じゃないと無理かもしれないんですけど、でもまあなんかこれだけ伸びるっていう画像は半分嘘じゃないんかなって思いました。ほんまに伸びる。また繊維の塗る時がね、こう結構こうパサパサってするとこうなんかモサモサしやすいんかなと思って、もしかしたらもうまっすぐこうあんまりジグザグしすぎないように塗った方がいいかも。こっちとか特にまっすぐした方がダマてかこうモサモサしにくいです。でもこれはもうやっぱりもうまつげとにかく伸ばしたいっていう方にはすごくいいアイテムだと思います。こんなんあるのほんまに知らんかったし、今初めて使ってみてなんかもう感動です。こんなほんまにこんな伸びるマスカラあるんやと思って。あと私高校生の時にね、すごいつけまつげつけてて2枚重ねとかしても必死にさ、もうまつげをどんだけできる伸ばせるかみたいな感じやったんですけど、でもやっぱりこうつけまつげするとまだ慣れてない方とかだと重かったりとか、ちょっとこうなんか剥がす時にさ痛っかなってさ、ちょっと皮伸びたりとかさ、ちょっとつけてて違和感だなとか、こう視野がちょっとだけなんかこう狭くなるじゃないけどなんか違和感をなんか感じたりとかちょっと悩んでて、そっからもうちょっと地まつげなんですけど、でもそういうつけまつげつけたいけどでもちょっとできたら使わないでもいきたいなみたいな思いがあるっていう方とかだったら、もうこれをすごいおすすめだと思います。もうねこうやってつけてもちょっとモサモサ感がだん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 ひどくなっていくので、今回はちょっとこの辺でやめとこうと思います。これで5回目やな。5回で終わろう。はい、上まつげ5回やったのがこちらです。最終的な感想としてはやっぱりこれ実際使ってみて全然これはありやなって思います。もうここまでいったらね、さすがにちょっとこのモサモサ感とか伸びすぎなと思うので、まあ、好みもあるかもしれないんですけど、まあ、自分の伸ばしたいところまで伸ばせるっていうのは分かったし、でも普段使いするってなったらもう全然1回で十分だと思います。ちゃんとこれ塗ってからこのファイバーマスカラ使ってから、でまた最後にこのピックマスカラっていうのを使うのを必ずして、じゃないとねこの繊維が飛びやすいので、それして終わったらもうちょうどいい長さなんじゃないかなと思います。なんならもうこっち使わなくてもな、結構このピックマスカラ、あ、ピックマスカラじゃなかったずっとピックマスカラって言ってたけど、ピックスマスカラですね。ピックスマスカラの方を使うだけでも全然すごいしっかり伸びたので、ダマにもなりにくかったし、なのでこれはねすごいもうまつげとにかく伸ばしたって方にはおすすめです。気になった方はね、ぜひ一度試してみてください。いかがだったでしょうか。今回はこちらの DDK のマスカラを紹介しました。もうね本当に実際使ってみてもとにかく伸びる。今までになんかこういう系なかったなと思って、もう繊維そのまま乗せちゃうので本当に自分がこう伸ばしたい分伸ばせるなって思いました。ただね結構こう伸ばしすぎるとこうモサモサ感がないと出ちゃって難しかったので、まあ、でも普段使いするってなったら1回ぐらいがちょうどいいのかなと私は思います。今両目してるんですけど、もうなんか目のまつげのボリュームがすごい。あとこの手に塗った方もね、もう結構こすっても全然落ちないので、こちらのキープ力はすごいと思うので、だからあの繊維のやつのした後にしっかりとこちらで上から重ねてキープしてあげるのがいいと思います。そしてこの動画が良かったなって思ったらチャンネル登録とグッドボタンもよろしくお願いします。不定期でライブ配信もしてるので通知をオンにして楽しみにしていてください。では池田真子でした。バイバイ。